どうも、こんばんは、NM です。今回は東京グールリインボークメンテナンスが終わりまして、第12回占領戦始まると同時に、バレンタイン派遣ガシャ来ています。早速、キャラクターの詳細の方を見ていきましょう。もうかなり素晴らしいイラストが、目に入ってると思うが、まず入るからですねめっちゃ好きなんだけど、このイラスト。自分エチエチコンロ点火よろしいか。これは獲得率アップで5凸ですね。 30% アップの時短 SSR15 分と、ポイントアップが SSR1.7 倍。 SSR これ 1.7 倍、 1.8 倍もあるよね。まあ、レア度は同じでも違うのかな。 1.7 倍持ちですね。時短15分とこれだな。 1.7 倍だな。次、次松前ですね。こう松前さこんな美人だったかこんな美人だったか。松前にもエチチチコンロ展開よろしいか。時間カット SSR20 分ですね。5凸で、あ、5凸の欄に入るとあれか、20分になるのかな。で5分、これ時短キャラだな。で SSR で、あ、 1.8 倍じゃん。 1.8 倍欲しい。めっちゃいいな松前。まあ5凸させるとかなり優秀ではある。 1.8 倍になる。なるほどね。で、最後に金木ですね。ポイント2倍、5凸で2倍。あ、これ待って、占領ポイントアップばっかじゃん。 1.2、1.2、1.3の1.4。 めっちゃいいじゃん。これ5凸前提で引くなら引くけど、いやーこれ金木ほ、違う、全部欲しいなこれで全部欲しいんだが、ちょっと待ってくれ、全部欲しいんだけど、どうしよう。これ確定枠どれだ。2だよな、2だな。10連2回、いやーこれなー、正直、いやー欲しい。とりあえず確定枠一周するか。まあまあまあ、とりあえず一周な。とりあえずここで一周しておこう。いや、イラスト的には入る、欲しいな。性能面で言われると、まあ金木欲しいっちゃ欲しいけど、粗鎮剤ぶち込むのとこれ石砕くのどっちがいいんだ。おい、やめてくれー、その S SSR がマジでガチきつい。まあ促進剤も余ってるしぶち込んでもいいんだけど。さあ確定枠だし、何が来るかな。3枚ポロッと出てきたりしない。そう、捜査官だったら入る確定だな。グールだったら松前か金木だけど。さあバレンタイン、ちなみにあの余談だけど、あ、グールだな。あの去年バレンタインね、あの会社のジムのおばさんからしかもらえなかったです。悲しくなったわ。あ、家帰んねえから親からもらおうとは思ってねえけど、去年は会社のジムのおばちゃんからだったね。というわけで金木ですね。はい、占領ポイント馬も、あ、このままも促進剤混ぜていいかな。うん、まあ多分今回の派遣じゃないわ、占領戦で促進隊200個ぐらいは行くと思うから、まあ100個ぐらいならぶち込んでもいいんじゃないか。それともまあもう1周もう2周ぐらい回すか。まあ回したとしてもね、これ金木混ぜるかって言われると混ぜないかもしれない、中途半端に引くならね。ということで、今回はバレンタインの派遣ガシャ、派遣かプレイアブルキャラクターで来てほしかったんだよな。今カナエが来てるけどさ、ちょバレンタインのさプレイアブルキャラで来てほしかったな。感はあるな、ひなみか。まあいいや。はい、ということで今回は優秀な派遣キャラたちでしたね。ではまた次回の実況動画でお会いしましょう。今回村瀬が撮れております。どうぞ。